はいどうも、ホルモン島田チャンネルのぶっちゃ島田です。料理したいけど火がない。そんな時ありますよね。安心してください。火がなくても料理できます。今日は太陽の光で肉を調理します。それでは早速やっていきましょう。最近本当に暑いし、太陽の日差しが強いですよね。朝ウォーキングしてるけど、6時半くらいで太陽の光が結構強い時があります。暖かくなってくると、外でバーベキューしたり、外で料理する機会も増えますよね。でも、火を忘れて料理ができない。どうしよう。なんて困った経験をした人もいるんじゃないでしょうか。安心してください。火がなくても調理できる道具を発見しました。それがこのエコソーラークッカーです。日本の段ボールメーカー、アースダンボールさんが販売する商品です。火がないのにこんな道具持ち合わせてないよってコメントは心にそっとしまっておいてください。分かっているけど強引に話進めます。火がなくて困っている人もこれがあれば簡単に料理ができちゃいます。一家に一台あればいざという災害などでも料理をすることが可能という便利な道具です。箱から出してみましょう。すべて段ボールでできているのが特徴です。この外側の箱を土台にして、その上にこの銀色でコーティングされた段ボールを組み立てて太陽の光を集めて調理することができる仕組みです。350ml 缶なら1時間半から2時間で90度にもなるそうです。それでは早速外に行ってみましょう。これ一回やってみたかったんですよね。意外とやってみると恥ずかしいですね。本日前橋の予想最高気温39度です。お隣伊勢崎では40度を超える予想なので、調理するにはバッチリのコンディションです。太陽の日差しもギンギラギンです。箱を組み立てていきましょう。ここ最近の異常な暑さもですが、今年は6月に氷が降ったりと異常な天気が続きますね。群馬が暑い理由は地理的な要因があるそうです。群馬県は関東平野の内陸部に位置します。平野の中でも奥まった部分にあるため、関東平野は地面が全体に温められていて、海風が入ってきてどんどん時間をかけて群馬まで押し寄せてきます。その間に温まった熱がさらに温まった状態で内陸部分の群馬に入ってくるので、特に暑くなるそうです。ちなみに1897年から始まった統計によると、前橋はここ100年で2度ほど平均気温が上がっているそうです。平均気温は2度くらいかもしれませんが、突出した最高気温は自分が子供の頃よりも高いような気がします。この銀色は太陽の光が反射して肌にきますね。日焼けマシンに入っている気分です。完成しました。なんだかヘリノックスのチェアのような不思議な形です。それでは早速調理を開始します。今日使うのはこちらの国産牛もも肉です。ソーラークッカーに鉄板を用意して予熱します。結構熱々です。それではお肉を乗せてみましょう。さすがに10とはなりませんね。現在の時刻12時22分です。太陽はほぼ真上に来ています。一度お肉をひっくり返してみます。お肉の色が変わっていますね。今日気温が高くなりそうなので、急遽この撮影をしています。YouTuber 的に言えば緊急で動画を撮って回している状態です。今いるのは予約で使用できるバーベキュー場なんですけど、本当は今日予約でいっぱいだったのですが、暑すぎる予報が出たためか、みんなキャンセルが出たそうです。使用者は自分たちしかいません。ある意味ラッキーです。説明書によると、風を遮って黒だとより温度が上がりやすいということなので、蓋をしておきましょう。鉄板の上の温度は75度を超えています。じっくりと低温調理状態ですね。現在肉の芯温66度くらいです。十分調理できている温度です。もう少し加熱して仕上げましょう。いい感じです。この加熱具合なら豚肉や鶏肉でもいけそうです。食中毒菌は10度から60度が危険温度帯で菌が繁殖しやすいです。特に35度くらいが最も繁殖しやすい温度です。今回分かりやすいように厚切りのお肉を使用しましたが、もう少し薄切りであればより早く加熱できそうです。あまり厚すぎるお肉はおすすめできません。今の時期は部屋などに放置した状態が一番菌が繁殖しやすいので、こまめに食材は冷蔵庫にしまったりしましょう。表面に焦げ目をつけたかったですが、今回はこれで食べてみましょう。中もミディアムくらいの加熱具合です。それでは味付けをして食べてみます。いただきます。今日はエナジードリンクのモンスターを飲んでみましょう。
エナジードリンクもこうやって松ぼっくりと並べてみると自然派健康食品っぽく見えますね。モンスターはアメリカ生まれのエナジードリンクで、アメリカのモンスタービバレッジが販売展開していて、日本ではアサヒ飲料が販売をしています。最近はコンビニやスーパーでもよく見かけますよね。レッドブル同様様々なスポーツのスポンサーとしてロゴを見かけることも多いです。系統で言うとオロナミン C 系の味ですかね。甘さはより強い気がします。なんだか少しエナジーが湧いてきました。それでは肉を食べてみましょう。しっかりと加熱されていますね。美味しいかと言われると、しっかりとフライパンで焼いたお肉の方が美味しいです。緊急時のことを考えたら全然ありかもしれません。しかもこの道具自体は壊れなければ何度も使用可能です。今回夏の温度が高い時の撮影ですが、冬場の浅い日差しでも効率的に就航して加熱することができるそうです。まだ太陽が出ているので、せっかくなのでお湯が沸かせるのか試してみましょう。まずは黒のテープで鍋の周りを巻きます。セットして水を入れます。現状の温度を測っておきましょう。あれ、日向に置いておいたら温度計が膨らんで使用できません。壊れたかもしれないです。新たに温度計を買ってきました。現在水温58度です。鍋が大きく水を入れすぎたので温度が上がりにくいかもしれません。350ml の缶とかで加熱するのが良さそうです。日も傾いてきてそろそろ就航も難しそうなので60度超えたくらいで諦めます。せっかくお湯を作ったのでカップヌードルを作って食べましょう。ちょっと温度が低いせいか規定の時間だと麺が戻りにくいですね。でも食べた感じは少しぬるいけど全然いける温度です。水ではないですね。しっかり温かいものを食べている感覚です。これなら火も使わないので夏休みの自由研究とかで試してみるのも良さそうです。今日も美味しかったです。ごちそうさまでした。はい、本日の動画は以上です。最後までご視聴ありがとうございます。太陽光調理いかがでしたか？他にも面白い調理方法とか道具などあればぜひ教えてください。自分たちは群馬県前橋市と高崎市でホルモン島田というホルモン屋をやっています。群馬には美味しいお肉を食べられるお店がたくさんあるので、もし群馬に来た際はいろいろ探してみてください。この動画がいいなと思いましたらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。